くなった前ニヘビが巻いてたんですって。普通の人だったらこういうこと起こらんけど、皆さんはサタンが嫌いだからサタンが好きなクリスチャン多いからね。そうなの？え？何それ知らず知らずにでしょ。サタンが好きなクリスチャン可愛いね。あ、サタンがね、サタンが、サタンが嫌いなクリスチャンもいるという。敵対されてるね。懸賞首ナンバーワンだ、ナンバーワン。懸賞首めっちゃ高いんじゃないとかって、多分100万ドルぐらいかかってるんじゃないか、私たちとか言って、いっつも殺されかけてるから。かけるせいで私100万ぐらいですよ。100万ドル、1000万ドルとかかかってるよね、本当に。めっちゃ高いと思う、私たちの懸賞首。ウォンテッドとか書かれてると思う。あいつらを倒した者には昇格させる。ジョン・ラミレスとは波長が合うと。ジョン・ラミレスと絶対波長合うと思う。私だからもう早く話したくてしょうがない。もうどれだけ攻撃にあったかっていうのをお互いに多分すごい自慢できると思う。自慢かせでしょ。そんなもん出したことないっしょみたいな。私たちもうこんな目に遭ってますけどみたいな。マイクはあと一つないの？皆さんこんにちは。ハイサイ協会レベルの時間が来ました。いかがお過ごしでしょうか。昼前のお昼後のひととき、 FM ギノワンと FM 小座をお聞きくださり心から感謝します。この番組は皆さんの身近にあるキリストの教会を紹介する番組です。いつでもどこにでも目にする教会ですが、教会のことはよく知らないという方が多いと思います。本当は教会は皆さんの役に立っていて、良き相談相手でもあるのです。また誰でも気軽に入れるのが教会なのです。そして皆さんのどんな問題にも解決の力になれるのが教会です。この教会を正しく紹介するのがこの番組です。1時間生放送でお送りします。どうぞ最後までお聞きくださいますようお願いします。また楽しいゴスペル賛美歌もおかけしますので、音楽も楽しんでください。それでは今日の御言葉をお読みします。箴言3章11節から。我が子よ、主の懲らしめをないがしろにするな。その叱責をいとうな。父が可愛がる子を叱るように主は愛する者を叱る。幸いなことよ、知恵を見出す人、英知をいただく人は、それの儲けは銀の儲けに勝り、その収穫は黄金にも勝るからだ。知恵は真珠よりも尊く、あなたの望むどんなものもこれとは比べられない。その右手には長寿があり、その左手には富と誉れがある。その道は楽しい道であり、その通り道は皆平安である。知恵はこれを固く握る者には命の木である。これを掴んでいる者は幸いである。主は知恵をもって地のもとを定め、英知をもって天を固く立てられた。深淵はその知識によって張り裂け、雲は露を注ぐ。我が子よ、優れた知性と思量をよく見張り、これらを見失うな。それらはあなたの魂の命となり、あなたの首を麗しさとなる。アーメン。はい、聖書の言葉でした。アーメンです。ハイサイ教会デイビルの時間です。冒頭でありましたように、皆さんの身近にありますキリストの教会を紹介していく番組ですけれども、今日は、牧師、あすかさん牧師か、
あ、違う、牧師でない人々が来てましてですね楽しい、ユンタクになりそうです。はい、パーソナリティは那覇で牧師をしてます山内です。よろしくお願いいたします。はい、早速自己紹介いきたいんだけど、いいですか。はい、では、はい、渡辺飛鳥です。こんにちは。あの、牧師じゃないんですけど、教会はいくつかあります。あの、立ち上がってるんです、ハウスチャーチが。いろんなところで、東京とか、あの、海外とか、いろんなところ でそれを、あの、一緒にやらせていただいているというか、本当にすごい神様の御業を見せていただいている。現在5つぐらいある感じです。はい、よろしくお願いします。宮崎かな子です。こんにちは。私はですね、救われてからまだ1ヶ月ちょっとぐらいしか経ってないんですけれども、神様には本当導かれて5年の歳月をかけて、最後1ヶ月畳みかけられたというような感じです。はい、1ヶ月、前にイエス・キリストを救い主として信じ受け入れたということ。そうですね、はい、かな。はい、ね、まだ洗礼を受けてないですけど。あ、洗礼はこれから受けられるわけですね。これから、はい、そうです。はい、皆さんこんにちは、北里めぐみです。私はさらにまだ1ヶ月経ってない状態でとても救われたものです。よろしくお願いします。でもすごい、北里さんも最近ですね、はい、イエス・キリストを救い主として真理を受け入れた、はい、口で告白したわけですね。はい、あともう洗礼を受けるだけですよね。はい、洗礼はこの、まあ、今目の前にビーチが、あの、広がってますけど、いいね、今やったらそこで受けるのかな。これは渡辺先生、じゃあお願いしますよ、今この後。そうすれば、うん、2人とも喜んでですよね、喜んで早く受けたいって言ってるの。あ、そう、うん、早く受けたい、いつ受けさせてくれるんですかって、西目先生に食いついてた。そうなんだ、うん、まあ、西目先生から受けた方がいいね。まあ、向こうの教会行ってるんでしょ。もう関係ないですよね。飛鳥さんは以前は東京で、はい、有名な教会に所属していて、はい、それで沖縄に来られたんですね。はいはい、以前は予言カフェやっていたじゃないですか。はいはいはい、あれ結構良かったなと思って。そうですね、いろんな人いっぱい来てくださって。神様、うん、長くさせんかった、はい、なんか新しいステージに行きなさいって、うん、もういいよって、ま、あの、そこでもたくさんコネクションもできたので、うん、本当に毎日のように癒しが起こったり、あの、もう有限によって励まされる人が起こったり、神様とコミュニケーションできる人がどんどん増えていって、すごい、私はその働きやりたかったのに、うんうん、次のステージ行ってって言われて。あれ、私もね、東京まで行って、はい、この予言カフェ行ってきたんですよ。クリスチャンでない皆さん方にね、うんうん、皆さん方が多かったんで